とうございます。おじゃし、何見てんだこれ、おしやばいっしょ、めちゃめちゃいいっすよね。いい、かなりいいね。なんとお正月に放送されるドリフに大挑戦、こちらにですね、まあ、出演させていただくことが叶いまして、まあ、今からそのコントを撮ってくるんですけど、まあ、そのために今ちょっと準備をして楽屋にいるという状態でございますけど、いいよね、何見てんだこれ、おしいやもう伝説的なあのドリフのですね、まあ、コントに挑戦するってことで、なんだろう、実感がまだ湧いてないって感じかな。もちろんね、加藤茶さん、高木ブーさんもいてっていうのにも緊張してるけど、いやもうお笑いのプロね、お笑い芸人さんたちに混じって一緒にコントやるってね、ちょっと雰囲気違うじゃない。楽しみで仕方ありません。でね、これ何が熱いって、このドリフに大挑戦スペシャルに参加させてもらうってことも熱いんだけど、ちょっと一回これ見て。すげえ、マジかよ。楽屋の並びエゴくない？もうたまたまだと思う、これマジで奇跡的にたまたまその並びになっただけだと思うんだけど、3部屋並んでるあの一角、高木ブーさん、加藤茶さん、木村昴の並び熱くない？やばいでしょいやこんな人生に一度ないかないかでしょ、奇跡起きたよね、これは熱いですマジで。てなわけで今からコント撮っていきます。今全力で挑みたいと思います。オフチャンネル、何見てんだよ、おっしはい、ではお待たせいたしました。はい、セットミーでお願いします。お願いします。お願いします。はい、わかりました。みかん、もし一瞬だった。すげえ。一瞬。ハッピー。さあやってまいりました。今日はドリフに大挑戦の2日目でございます。はいです。この間のヤンキーに続いて今日はこんな感じで小坊主、お寺の。まあ、一休さん的なね、見習い坊主で今日はコントを撮ります。あのドリフの皆さんもやっていた金付き、ね、この金付きのコントに今日は僕と春日さんと、それからバイキング西村さん、錦鯉の長谷川さん、それから小峠さんと挑戦します。めちゃめちゃ楽しみです。果たして上手に金がつけるのかどうかというところをね、ご注目いただけたらと思いますので頑張ります。今まだ髪型こんなんですけど、本番はね、もっとこう丸こめになるんで楽しみですね。よし、セリフ覚えよう。今リハしてたんですけど、ちょっとハプニングが起こって時間が空きます。何見てんだよ、おし、違うわ、今日は違うわ。すごいよね、セットもね。
いえ、大丈夫。よし。せーの。おい、次は思いっきり行くぞ。せーの。オフチャンネル。めちゃくちゃ楽しかったですよ。あれですね。すごいことしてたんだなって思いました。やっぱドリフの皆さんって本当になんか偉大だなと、ね、あと芸人さんたちに混じってこんな貴重な、ね、経験をさせていただけたこと幸せに思います。本当に楽しかったです。印象に残ったコントはございますか？やっぱねどれも印象には残ってますし、まあ、初挑戦なんでねめちゃくちゃ記憶に残ってるんですけども、やっぱこの金付きの和尚さんと一緒の、ね、このコントよかったですね。やっぱ芸人さん方ってやっぱカメリハくらいまでものすごくパワーを抑えていくんですね。なんかこうあれなんかあんまみんなこう思い切りがないなというか、こうなんか意外と普通な感じ、普通のテンションでやるんだなと思ったら、本番始まったらもうすげえのなんのみんなもうドヒャーズこうでねパワフーみたいな、いや芸人さんたちってすげえなって思いました。本当にいや勉強になりましたし、孫が生まれたら絶対自慢しようと思います。ありがとうございました。最後に視聴者の皆さんに、はい、一言お願いします。こりゃ見た方がいいな、こりゃ。ありがとうございます。